はい、こんにちは。日本改革党豊島区議会議員くつだりょうじでございます。武蔵の親父様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただき恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金させていただきたいと思います。3月20日14時から16時、池袋西口で、北朝鮮による拉致被害者救う会全国協議会さんの署名を集める活動をいたします。お手伝いくださる方大募集であります。3月27日日曜日、東池袋中央公園に13時30分に、集合してもらってですね、 NHK スクランブル放送実現要求デモという名のですね、 NHK 解体デモを行います。これは NHK スクランブルにしたら崩壊するって、分かっておりますんで、まあまあ NHK 滅べという趣旨なんですけれども、お題目はスクランブルというふうにしてやります。よかったらご参加ください。東池袋中央公園は旧巣鴨プリズンの石碑が建っている公園であります。サンシャイン60に隣接しております。スマホでサンシャイン60って入れてもらえればパワッと経路ナビできますんで、ウクライナ人のターニャさん、ひょっとしたらターニャ・デグレチャフっていうのかもしれないな。ロシアにいる親戚はウクライナで本当の戦争が起きている、人が亡くなっている、街が破壊されていると信じてくれない、しかもウクライナを攻めている、ロシアのテレビしか信じてないというですね、投稿ありまして、ということはロシアのテレビでは攻めてない、侵略してない、ウクライナ人は死んでない、ウクライナが悪いっていうふうに放送してんのかっていうのが分かりますね。ロシアのテレビ局はですね、全部徹底的に報道規制されているみてえだな。プーチンに不利なこと、政府に不利なことは報道できてないんだなというのが分かりますね。まあこれは逆らえばプーチンに殺されるんで是非もないですね。テレビ局、ロシアのテレビ局、3月11日からロシア国外からのネット全部遮断したはずなんで、余計に人民はですね、真実にたどり着けませんね。例えばウクライナに行ってるロシア兵がですね、母ちゃんにメールするであるとか、そのぐらいしかわかんないですね。で、ああこういうことが起こってんだなんて、その母ちゃんは知っていてもネットでそれ言ったりなんかすると、と捕まって刑務所入れられたりするんでしょうから、これを狙ってプーチンは国外からのネットを遮断したのかな。悪いこと、自分らが一方的に侵略してるってこと、ウクライナ人を殺戮しているってことを知られたくないから、国外からのメールもないわけだ。つまりロシア国外、ウクライナ含むね。この人なんかはですね、親戚にわざわざ連絡取ってロシアにいてもですね、言っても分かってくんに、テレビじゃそんなこと言ってねえからみたいなことを言われてですね、絶望しておりましたけれども、ロシアのテレビはですね、一体どんな嘘でウクライナが悪いってことにしてんだろうな、ちょっと知りたいですよね。どんな嘘ついてんだか、どんなめちゃくちゃな論理で言ってんだが、一体どんな嘘つけばですね、一方的に殺戮を開始したプーチンを正当化できんだろうな、ちょっと興味があります。橋本徹と玉川徹のダブル徹がですね、プーチンの正当化、あとウクライナの早期降伏を進めることを大失敗してですね、大突っ込み受けて血だらけになってますけど、橋本のこの出現のせいで維新の支持率が下がってるそうです。これは明日のことはわからない政治の世界と言いますけど、あれですね、トップがダメだと下の人は苦労しちゃいますね。
そういえばですね、1万人弱が参加した2011年のフジテレビ抗議デモ、もちろん私も参加いたしました。 NHK はじめ民放全社が放送しませんでしたな。なんか今のロシアと似てるな。ワンサがいたんだからこれね、10年前から日本のテレビ局はこんな真似してた、戦時中の今のロシアのテレビと一緒のことやってた。一切報道しない、全局示し合わせて、プーチンの圧力で報道できないロシアよりもですね、フジデモを報道しなかったテレビ業界は自分たちの利益のために談合してですね、一糸乱れず一切報道せんかったんだから、日本のテレビ界の方が邪悪で有害なんでは。ロシアのテレビ、政府に不利なこと一切報道してないみたいですけれども、今ね、自発的にそれやってた10年前から腐ってるテレビ業界の方がロシアのテレビ業界のより邪悪ではって思います。まあ、少なくともですね、ロシアのテレビ界はロシア人を敵視してませんよね。日本のテレビ界はどうですか？日本人のことを敵視してますよね。まあ、日本のテレビ局にはもう日本人なんか一人もいねえしね。 NHK も日テレもテレ朝も TBS もフジテレビも日本人なんか一人もいないですよ、今のあのテレビ局にはね。悔しかったら、いやいやそんなことはありません、5人いますとか反論してみろっていう。3月27日に NHK スクランブルでもそういうわけでやりますけど、テレビ局は一切ガン無視するはず、するんだろうな、予想しております。梶谷さんって方がですね、視聴者センターの小林に何度も電話かけて、こういうデモあっから取材に来ようよなって言ってあるそうです。そんでも来ねえよきっと、そんでも来ねえよ全然。過去2回やったですね、 NHK ネット中枢を許さないデモも近年では多い方の約300名の方が参加したのに、2回ともガン無視されましたもん。 NHK にも民放にも、左翼のですね、救助を守れなんていう集会だと5人ぐらいの集会でも全国放送するのに、こっち側のね、テレビに都合悪いね、右の方のね、日本人陣営のね、こういうデモは300人来ても無視。まあ、8000人参加したフジデモもガン無視したんだから驚きませんけどね。まあ、次のもガン無視するでしょうね。俺も言ったけど、テレビで一切やんにがったって、デモ参加の皆様が歴史の証人になってください。次の27日のデモに参加して、テレビ局、こねがったよ。俺も言ったよ。間違いないよ。歴史の証人になってください。よろしくお願いいたします。あとですね、デモのスタッフを支部長にやってもらう予定なんですけれども、まだまだ支部長募集しております。私が個人的に当選しやすいだろうなーなんて思うですね、板橋区や荒川区や杉並区や練馬区なんかも空いておりますんで、皆様こぞってご応募ください。日本改革党の支部長、地方議員を目指して、いただきます。それのための指導は私がいたします。今日の岸田総理、当面ガソリン価格を172円に維持する。なんだそれ、ガソリンペックですか、価格固定ですか。そうではないんだけどな。中東産油国への働きかけと補助金で出そうです。結局こんだけ買うから安くしてよみたいな交渉すんのかな、多めに買うからさ、そういうことかもしんないな。補助金はですね、1リッターあたり
5円出すって言ってたな。そんでも全然足んなくて、25円にしますとか、もっともっとあの増えるかもしれないですね。172円に、ペックするためにね。どうせバカなこと言ってんでしょうけどね。あの、何の実現性もねえね。ネットの反応です。150より上ってきついわ。なんで172円なんだよ。高すぎるわ。私、車持ってないので、それが久しい。もう何年も車ないんで、ガソリン価格、ちょっとあの、疎くてですね、172円は高い。めちゃくちゃ高い。らしいです。さっき174円だった。もう守れてないぞ。タクシーとバスの値上げありそう。あ、これはありますね。な、タクシーバスに限らずですね、原油上がったら、日本は火力発電がメインになっちゃってますから、電車代も上がる予感がします。通貨トラックで輸送しているですね、スーパーに並んでるありとあらゆるものが値上がりする予想です。二重課税やめるだけでいいんだぞ。こいつは結局何もしてない。負担を減らす政策が全くないと、ケチョンケチョンに叩かれておりました。バカ総理ね、あの自分でガソリン入れたことなんかねえだろ。ねえから172円でんて、ポロッと言っちゃうんだろ。値段を良しとするお大臣ぶりに批判が上がっておりました。バカ野郎、たっけーよ。172円ならいいべみてえな面しやがって。このバカが。というような意見が多かったであります。値段指定してしまうですね。無神経ぶりも、なんかね、かつてこんなこと言ったバカ財務大臣がいまして、1ドル78円になったら介入するわって、バラしちゃってね。安住淳って言うんですけど、安住淳みたいなバカがよく財務大臣になれたな、彷彿とさせますね。これ172円って言っちゃったら、バラしちゃったら、原油の取引とかに影響するんじゃねえのかな。ここでも多かった二重課税やめろの声であります。最近では公明も言い出してるし、国民民主の玉木も言い出してますけれども、団長の思いで減税すんのが批判に耐えて、飼い主の財務省に忠義を尽くすんだが見ものであります。まあ私の予想はですね、何もやんねえ、減税は一切しないっていうのが濃厚ですけどね。クソボゲお花畑がですね、自民党の代表になっちゃった、自民党総裁になっちゃった。まあもちろん岸田総理のことなんですけども、野党がそれ以上のクソボゲだから自民党がたるんじゃってこんなことなんですよ。共産党がですね、参院選の公約として優しく強い経済を打ち出しました。なんか5項目からなってるみたいですけど、1、政治力で賃上げ強制、2、福祉と教育予算を増やす、3、金持ちの大企業に増税、4、気候変動予算を増やす、5、ジェンダーだそうであります。5本の柱、これのどこが強く優しいのかさっぱりわかんないですけど、ネットの反応です。そうかそうか、この通りやったらインフレ起こして終わりそうだけど、古くせえ共産主義にも困ったもんだ。それってソ連とどこが違うの。具体案ないくせに実現できないことばっかりな。1、政治力で賃上げ強制、横の国これやってましたね。1年で無理やりですね、最低賃金を 1.5 倍にした結果ですね、雇用が縮小しまして、人件費高くて人雇えませんってなりまして、大不況になりました。まあ雇用される労働者は同時に消費者でもあるわけだから、失業しちゃったんでは消費もできないもんね。バイト雇えないもんで、コンビニオーナーはですね、寝ねえで自分の店へ勤務してですね、自殺とかしてました。これ過労で過労でプッツンってなっちゃうんでしょうね。2、福祉と教育予算を増やす。代わりにどうせ防衛費削れって言うんでしょう。知ってるわ。共産党はですね、敗北主義者でありますんで、早く日本をですね、中国に侵略してほしい外観誘致な連中であります。侵略後のですね、日本自治区で貴族になりたい腹なんでしょうけど、チベットで同じくですね、外観誘致した連中は、真っ先に消されてます。
そりゃそうですよね。あの裏切り者は何度だって裏切んだからさ、一番信用できねえよね。兵は国の大事、国家あっての生命、財産、自由、国家あっての人権、福祉であることはですね、国家をなくしたチベットやウイグルを見れば一目瞭然であります。生命も財産も自由も人権も福祉も踏みにじられております。こんなこと言ってですね、あの共産党員をですね論破したところで、一時黙ってますけど、しばらくフリーズしてね、黙ってますけど、すぐにですね再起動して九条守れとか同じことを言い出すから、まあ無駄ですね。進撃の巨人の壁の信者っていう連中が出てくるんですけど、まあそれと一緒でバカに話通じねえなー。3、金持ちと大企業に増税。これやったらあの金持ちと大企業が日本から逃げ出すだけであります。そしたら逃げられないような法律つければ作ればね問題ないとか思ってるでしょ。共産党はバカだから思ってるでしょ。稼げば取られる、大増税されて逃亡もできない、そんな国で経済活動しようと最初から思うがっつう話ですね。本当にバカでですね、外資なんか真っ先に逃げって思いますよ。逃げられるうちに、こんなとこいても、あれだわって、あのなんだ収容国家かよ、でっけえ収容所が逃げらんねっちゃ、って思われるのがオチであります。気候変動とジェンダーの予算増、これも軍事費削るための口実でしょうね。気候変動を口実にですね企業を縛れば、二酸化炭素あんまり出すんじゃねえみたいな、やりにくいこと強制すればですね国力そげますし、その間そんなのガン無視の中国は伸びるしね。ジェンダー言ってですね男女分断を図れれば出生数減って帝国の国力削げますね、削げますね。敗北主義者としては一石二鳥であります。予算も軍事費削って持ってこれればなおよしと。敗北主義者って分かりにくいな。共産党はですね外観誘致者と読んだ方が分かりやすいのかな、ちょっと悩んでおりますけれども、まあ朝日新聞も毎日新聞ですね。共産主義者が経済語ってもですねこのように穴だらけ、ツッコミどころ満載、語んじゃねえどうせ分かんねえんだから、バカで、あの経済学が理解できんから共産主義に走っちゃうのかな、そんな気がしてきましたね。ただあの共産党のやり方も、間違ってはいないんですよ。バカな人 2% ぐらい騙せれば政党としてやっていけますんでね。狙いは私たちみたいな賢い理屈っぽいひねくれ者で容易には騙せない人を狙ってんじゃないんです。共産党はどんなめちゃくちゃな論理でもポーっとして聞いててほんほんって納得してくれるあまり賢くない人 2% 狙ってるんですよね。だからこんな恥ずかしげもなく、こんなあのバカな経済政策発表できんだろうな、思っております。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。デトックスジャパン。